減税と規制改革が必要じゃないかと、車の減税をしていく、ガソリン税、揮発油税に消費税がかかっているの二重課税はとんでもないということを35年前からずっと言ってました。もともと実家がガソリンスタンドをやってましたので、選挙戦でも訴えさせていただきました。まず車に関係する税金を減税することによって、今アマゾンだけじゃなくて流通関係、宅配がものすごい増えているわけですね。物流もですね、コストを下げていくことができる。コストが下がればより、流通量も増えていくということで、経済成長が見込めると思います。規制緩和と減税によって、経済成長を促していく、そういった思い切った、減税策ということも必要だと思います。減税と規制改革による、経済成長というのを政策として訴えている中で、ガソリン税、揮発油税ですね、暫定税率で今 25.1 円上乗せされていると、合計 53.8 円が税金で取られているというところ、徐々に元売りへの補助金も下がっていくということ、この揮発油税の上乗せ分をやっぱり撤廃すると、減税するというのが私は政策としてはいいのではないかと思っております。